プロスピース。さあやってまいりました。今現在スピリーグ開催中ということで、サトザキチバラットマリンズの監督としてチームを率いてますけども、なんと開幕戦ソフトバンクに、優勝候補筆頭のソフトバンクに、全チャンネルをやってるファンも多いらしい全チャンに3連勝で現在単独首位。いやーやばいね、これもう開幕戦もう最悪でも1勝2敗もありえるなと思ってたら、なんと3連勝。いいねいいねいいね。000は恥ずかしいですよ、はい、さあということで、そのですねスピリーグ、なんと今日 YouTube の撮影、あ、年末年始楽しみにしてください、すごいの出ますから、してたらね、スピリーグ監督セレクションガチャが登場して、コナミさんがやっとね俺の良さを気づいてね、ミート1上がって70、74、こうコンタクトヒッターをつければ同値になるっていうね、最高よ。しかもキャッチャー欲しかったのよ、早く俺出ないかなっていうところでね、早めに出たね、もうちょっと遅いかなと思ったけど。だからこうね、今回のガチャは3回目購入で1人で、6回目で自チーム確定っていうところで、もう間違いなく里崎よ。だから3回目で里崎聞きたいね。まあこの中でなんか一番人気がやっぱ田村だね、結局。だから俺はもう、そのもし俺が3回目で引けたら田村取るわ。里里もいいけどね。岩本さんも出てんじゃんね、70、70、80で B 球種なしで、打たれ強さ援護回尻上がり、俺のチームにはもう用事ないな、完全にもう来たらもうミキサーやな。俺のチームにはね、俺自分のチームのこと言ってるから、俺のチームには用事ないね。でも俺用事ない人多いよ、用事あるのは新垣やな、新垣か田村だけだね、もう俺以外で欲しいの。6回中 S2 枚確定でしょ、最低でも3枚は S 引かなきゃいけないね。よし、レッツゴー。何もない。あとノルマがあった。やっぱ俺は称号チャレンジで同値になるわけだ、コンタクトヒッター。でも俺残念ながら A の里崎持ってないわけよ。でも A の里崎がいるから、今日のもう一つのは A の里崎を最低2体引く、これはもう S 以上に価値がある、これのチャレンジ。 A の里崎を2体マストで、そうじゃないと昇降したら同値になるって言っても昇降できないから、限界突破コーチ使うのちょっともったいないし、 A の里崎、 A の里崎聞いたらもう S と一緒のあれよ。あ、 A の真中さんじゃん。違う違う違う、 A の里崎よ。 A の確率 30%、 里崎。じゃあ2回目、レッツゴー。ピッチャー投手君、これは寂しいね。 A の里崎来てよ、レインボー。あれ確定しか来ないか。おー来た、先に来たよ。おお、もしこれで里崎出たらもうやめるからね。ええ A はいらないんですか。いるな。ワンボーロン再契約、荒垣。まあまあ来た時用にね、称号用に武田翔太、森友哉今年は打った。大瀬良、そんなもんなのか。おい浅村、お、いいね、シリーズ2、いいね、いいね、いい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 じゃん、継承できる継承できる、いいじゃん。伏見トライ、平田頑張っていこう。デラローサどうなんや。あ、西川、西川じゃん。監督で用事ない人に比べてよっぽどいいな。何、ゲーム内の話してるから。ね、俺はクレイさんと一緒で、当人の実績能力、当人を否定するものじゃなくて、ゲーム内の中の査定を言ってるだけだから、それ仕方ないじゃんね。そんなだってそんな
俺なんて、わじこっこさんだったっけ、なんか俺、使うオーダー入るかどうか分からへんみたいな、涙こと言われてんだぜ、俺だって人それぞれの自分の中の大事さがあるからね、それはもう仕方ないよ。あの、本当荒垣と田村と俺以外の、あの監督のに比べると俺は浅村でよかったよ逆にね、逆にだからあの S だと 50% の確率で監督になるらしいんだけど、よかったよ監督にならないでそんな強調しなくていいのいいの、強調するとこじゃないの、わじこっこさんに張り合ってもらったわあとなんかクレイさんとかが今度こそ佐々木さん欲しいとか言って、お前まだ田村行くやろ、お前本当に行くやろな、俺のこと頼むぜ、確定。マジ俺来てほしい、ここで俺来たらでかいよ、なんもないけど、なんもない、なんの演出もないけどね、当たってくれ。ああわ、笑えへんね、確定やろね、もうな、確定で笑わなかったら、あの好きな自分が欲しいやつが来るっていう都市伝説だ、そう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 、だから俺か荒垣か、田村が来るって多分確定で終わらなかったら、あの欲しい選手が来るっていう都市伝説だ。中村、太田、秋山、あ、もう一人か、A もない、はい確定来るよ、じゃん、よしみ、まあまあよしみいいわ、おお、いい、よしみはいい、まあでもよしみは今後も多分出てくる可能性あるから、これはもっとこういい数値でくるから、そう、さすがにの A が欲しいんだけど、4回目教師君レッツゴーからの白、あ、前回もう俺の A 来てくれマジで、俺の A 当たれ、さあ A の里崎 A 来えへん、 A も来えへんよ、里崎サットタッチ、安田5回目 A の俺マジ来てくれ、調子くんレッツゴーからの白、あー金、レインボーレインボー、 A の里崎マジで当たれ、 A の里崎、 A の里崎、 A の里崎、 A A 来い、伊藤光キャッチャー違い、里崎バーバージャイアントババじゃないよ、これはもうきっちり、うん、俺、はい、ジジイも OK、 あと A の里崎とに、え、里崎に前抜きしたいよね、本当 A の俺マジ来て、S の俺が来るのは確定してんだから、これまたまた笑えへんで、どうなってんの、確定やる、4億円の代打安田、いや俺は A の、お、来い、あ、お、よしみ2枚目、よしみ S 出た、2枚抜きだよ、よしみまたよしみさん、いや里崎来てよ、まあ、よしみすごいよくしてくれるけど、してくれるって後輩なんだけど、おばた石原キャッチャー違い、はい、はい、里崎でもこれじゃああれなんだよ、できないんだよ、かといって俺の絵引き続けるほどやる必要ないよね仕方ないな、ここは。じゃあ最後、皆さんお別れのお時間です、 S ランク契約書を引いて、
今言った選手が当たるかどうか。長打で逆転サヨナラのチャンス。来い。もうキャッチャー俺がいる限り一生レギュラーになれへんで。